ポケカの対戦どうだった？準優勝で5-1だったのだ。さっき買ってたパックでいいの当たった？もちろんなのだ。SAR に A スペックも出たのだ。診断の予約できた？できてるのだ。僕を何だと思ってるのだ。メルカリでボックス買ったのだ。早く開けるのだ。